今日は久しぶりにファイヤースターターで点火です。なぜならこんなのもらったから火をつけてみたくなりました。つくかな、つけばいいけどね。行きましょう。つかないじゃないか。つかん。断念しました。結局待ちだよ。トウモロコシとね。美味しそうね。卵をたくさんもらったので卵サンドを作ってトウモロコシを焼いて、年に1回くらいしか食べれないシャインマスカット高級ぶどうにイチジク、大福餅、アイスコーヒー、なんかバラバラ。いただきます。こっち向いて。めちゃくちゃ可愛いよ。暑いから来ないであんま。暑いよ。